で、僕がちっちゃい頃、僕の住んでたのは、あの橋で、あの橋のちょっと向こうに、ちょっと見えないアパートがありまして、そこで1歳から小学校6年まで、でそこから私は小学校に、通っていました。で、その当時は、白鳥